ここが非常通路の入り口だ。真っ暗で奥がどうなっているか分かりませんね。スタン、あんた先に行って。よし、わかった。ためらいゼロだったわね。ある意味すごい人です。しまった、暗くて周りが見えないぞ。いきなり飛び込むやつがあるか。下に敵がいたらどうする。くせ者めが。このダージェンがある限り、ここから先は倒産。覚悟し。いや違う、俺は敵じゃない。ダーゼン、無事だったのか。て、殿下。おお、本物だ。本物の殿下だ、間違いない。生きて再び殿下にお会いできるとは、このダーゼン感激ですぞ。ああ、助かった。だからいきなり飛び込むなと言ったのだ。奥に休憩所がございます。そこで詳しい話をいたしましょう。グレイバムのせいで城下の人間は恐怖に怯えております。やつめ、どうやって大量のモンスターを操っておるのか。神の目か。それにしても情けないのは反乱軍の連中です。国を変えたいだのなんだのと言って、結局はグレイバムの尻馬に乗っただけ。今や奴の言いなりとなって町で非道を尽くす有様ですぞ。バカな、ダリスがそんなことを許すはずがない。お主、なぜあの男の肩を持つ。うん、気にしなくていいわ。話を続けて。やはり前陛下のご判断は正しかった。王家を脅すような不敬な奴らは征伐するのが当然だったのだ。王家を脅すとは。おや、殿下はご存知ありませんでしたか。2年前サイレルの一党が訪れ、前陛下に独立を要求したのです。断るなら武力闘争も辞さずと、傲慢にも程があるというものです。なんだって。そうだったのか。それで王家の軍がサイレルに派遣されたのだな。武力闘争など持ち出せばそうなるのは当然だ。バカな、ダリスがそんなことを。グレバムは今城内のどこにいる。おそらく時計塔でしょう。行く姿が目撃されております。じゃあダリスも。当然そばにいるだろう。今やグレバムの腹心も同然だからな。目指す場所はただ一つか。わからない、ダリスが何を考えていたのか。私は彼のことを本当は何も知らなかったのか。マリー、気をしっかり持ちなさい。ここまで来たら真実を見極めるのよ。大丈夫、私がついてるわ。ああ。行くしかあるまい。そうだな、決着をつけよう。もしダリスが本当にグレバムに加担しているのだとしたら、その時は。ダーゼン、亡くなった我が父はお前から見てどのような方だった。剣豪の名にふさわしい立派な君主であらせられました。常に国全体のことにお考えを巡らせ、的確で時には果断なご決断をなさる。そのなさりようには一度として間違いはありませんでした。そうか。殿下、国民の期待は今や殿下にかかっております。グレバム目を成敗した暁には速やかにご即位くださいませ。私は何も知らなかった。それがどれほど罪深いことか。そんな私に父の後を担う資格があるのだろうか。ウッドロー様。
あ、すまない。今行く。ダイス。待ち伏せだと。この国を出ろと警告したはずだ。なぜここへ来た。お前に聞くことがあるからだ。しかもウッドロー・ケルビンと行動を共にしているとはな。かくなる上は答えは一つだ。ダリス。やめろ、ダリスさん。マリーさんはあなたのことを思い出したんだぞ。もはや聞く耳は持たん。覚悟。これは楽しめそうだ。ここまで来たからには容赦はしない。バシュー。礼など言わんぞ。そのままこいつは炎の覚醒を持っている。覚悟はできたか。おっと、そのいい気になるな。塵も残さん。闇の炎に突き上げて消えた。負けられないんだ。こう転生よ。ファストエイド風よ。ウィンドウファストエイド。悪しき魂に神の裁きを。セイクリッドブレイム。こんなはず。癒しの恵みを。消えるんだ。癒しの恵みを。ファイヤーバースト。こんなはず。なぜだ、なぜ私たちが刃を交えなければならない。マリー、お前の美しさは2年経っても変わらないな。バカ。マリーさん、あなたはグレバムが何をやっているか知ってるんですか。ああ。ならどうして。スタン、あんたが興奮しないの。マリーに話をさせてあげなさい。そうか、すみません。ダリス。私はファンダリアを新たな方向へと導きたかった。一人の王が全てを握るのではなく、国民全員が政治に参加できる国に。そうだ、お前はいつも私に熱く語っていたな。この国を真に発展させるためには人々の権利と意識の向上が必要だと。考え方自体は間違っておらん。むしろとても進歩的じゃ。だが、かつての私はことを急ぎすぎた。理想の実現で頭がいっぱいになり、権利を主張するだけだったのだ。イザークを説得できるはずもない。彼にも多くの背負っているものがある。2年前の私はそこまで考えが及ばなかった。それで結果的に動乱を引き起こしたわけか。全ては私の至らなさが原因だ。マリー、巻き込んですまなかった。リスクさいことを言うな。私はお前といられればそれでいいんだ。マリーを逃がした後、私は捕らえられ獄につながれた。その後の2年という歳月は私の考えを変えるのに十分だった。武力による闘争は何も生み出しはしない。グレバブによって解放された時、私は初め今度こそと思った。今度こそ正しいやり方で己の理想を実現しようと。しかし現実は甘くなかったというわけじゃな。グレバブのやり方は間違っている。このままではファンダリアは。だからマリーさんにこの国を出るよう言ったんですね。そこまで分かっていながら、なんでグレバムに手を貸すんですか。私が解放された時、グレバムはすでに私の同志と行動を共にしていた。今の状態が長く続くとは思えない。いつか反乱は鎮圧されるだろう。その時は誰かが責任を取ることになる。それは私以外考えられない。反乱に参加した人に罪が及ばないようご自分を犠牲にするおつもりですか。
女。そんなのあんまりじゃないですか。ダリスさん、マリーさんの気持ちも考えてあげてください。せっかく記憶を取り戻してあなたに会いに来たのに。ウッドローさん、何を。あんた、まさかダリスを。よせ、ウッドロー。マリーさん、そこをどきたまえ。立つんだ、ダリス・ヴィンセント。覚悟はできている。どのような報いも受けるつもりだ。よかろう。ウッドロー、やめてくれ。いつまでもここにいてはいけない。急いで城から落ち延びるがいい。何？まずは傷を癒せ。そして後日改めて私を訪ねてくるがいい。どういうつもりだ。私は君との対話を拒まない。父とは違うやり方を取る。存分に戦おうではないか。この国の歩む道を決めるために。刃でなく言葉を交えることでな。剣王と言われたイザークの息子は父を超える傑物だったか。私の負けだ。ダリス、ダリス、もう離れないぞ。二度と離れるものか。ダリスは本心からグレバムについていたわけじゃなかったのね。反乱軍を取り込むために名前を利用されたと考えるべきね。なんて狡猾な。グレバム、絶対に許さない。みんな、頼みがある。私はダリスと一緒に行きたい。マリー、あんた。すまない、こんなところで。だが私は、今の私は戦士としてでなくダリスの妻でありたいのだ。わかりました。行ってください、マリーさん。そうね、それだけのろけられちゃダメっていうのも野暮ってもんだわ。幸せを祈っております。いいんですか、坊ちゃん。彼女は確か罪人だったはずじゃ。適当に報告しておく。負傷したので置いてきたとかな。ありがとう、みんな。私は幸せ者だ。ウッドロー、ダリスの命を助けてくれてありがとう。感謝する。礼を言うべきは私の方かもしれん。おかげで覚悟も固まった。覚悟って。己の立場と責任を自覚し、全てを担う覚悟だよ。そのためにもまずグレバムを倒さなければな。ええ、行きましょう。みんな、どうか無事で。勝利を信じている。私はもう迷わない。グレバムを倒し、己の責任を果たす。グレバム、今度という今度は絶対逃がさないからな。グレバムがいるのはハイデルベルク城の時計塔だ。ダリスの一件はマリーだけでなく、ウトロにとってもいい結果になったわね。ええ、彼は死んだ父親イザコーのことをだいぶ意識していたみたいだけど、これで吹っ切れるでしょう。ああやってみると親の存在って子供にとって大きいものなのかしらね。私にはよくわからないけど。ルーティ、自分の親のこと知りたい？そうね、時々そう思うこともあるかな。まああくまで時々だけど。そう。まあいいわ、その話は。行きましょう。
今度こそ終わりだ。貴様ら、まさかここまで来るとはな。これはこれはウッドロー殿下、先日無様に逃げ延びたと思いきや、かように早くまたお会いできるとは。そんな低俗な挑発に揺れるほど未熟な心は持ち合わせておらんよ。ヴァンダリア王家の名にかけて今こそ全ての決着をつける。ならばこの剣で貴様ら全員返り討ちにしてくれよ。イクティヌス、みんな俺に構うな。さっさとグレバムを倒せ。さらに貴様らにはとっておきの褒美をくれてやる。神の目の力、今こそ見よ。絶望に打ち震え、最悪の死を迎えるがいい。燃えるぜ、魔神剣スクリーンライダー。お前はやん、ヌミオクスパイスライダー。ありがとうございます。魔神剣、魔神剣スクリーンライダー。ライトニング、お前はやん、エッグファイヤーマスク。お前はやん、お前はやん、この私が勝った。さんざん手こずらされたけど、ようやくケリがついたわね。グレバム、もう終わりです。これ以上の悪あがきは無駄です。イクティノスを返してもらうぞ、グレバム。バカめ、この程度で私に勝ったと思うな。ウッドロー様、神の目ある限り私は無敵だ。うわあ、いかん、神の目の力を直接イクティノスに注ぎ込む気か。あんなことをしてはコアクリスタルが持たないわ。この剣に神の目の力を宿し、貴様らに直接ぶつけてやろう。やめろグレバム。危ない、ウッドローさん！うわはぁ！愚か者め、こうなることは見えておった。ふん、最後は自滅したか。神の目の輝きが収まりましたわ。はぁ、どうなることかと思ったわ。イクティノス、どうした？なぜ黙っているのだ？返事をせんか？待って、話したくても話せない状態なのではないかしら。ソーディアンが破損したというのか？なんだって？イクティノス？イクティノス、おい！なんとか最低限の機能は保っているようじゃが。意志の伝達が全くできなくなっているようね。ウッドローを新たなマスターとして選ぶことはできるのか？いや、この状態では無理じゃろ。ダメか。せっかくグレバムの手から取り戻したのに。直せる見込みはないのか？専用の設備が必要になります。残念ながら今の時代には現存しません。イクティノス、取り戻せただけでもよしとしよう。ソーディアンの諸君、感謝する。我らは我らの職分を全うしたのに、礼を言われる筋合いはない。それにしてもこの神の目、ものすごい光だったな。まるで飲み込まれそうでしたわ。怖かったです。正直、これがレンズの一種だなんて信じられないわ。禍々しくて。
局は奴の思惑通りか。さぞ満足だろうな、両院よ。思惑だと？誰のだ？なるほどな。所詮は貴様も私と同じか。お前、何の話をしている？己が駒に過ぎないことを自覚していない奴は幸せだな。クレバム、おい！生き絶えたか。神の目の今後の取り扱いだが、セインガルドへ持ち帰る気かね。それが僕たちの使命だからな。グレバムの乗ってきた飛行竜で運ぶつもりだ。私も同行するか。神の目のことはセインガルドだけに任せるわけにもいかないからな。スタンさん、どうしたんですか？厳しい顔をしてますけど。あのさ、この神の目、今すぐ壊した方がいいんじゃないか。なんだと？こんなものがあるから多くの人が苦しい目に遭うんだ。いっそない方がいいと思う。さあ、気持ちはわかるが、それは無理だ。なんでだよ。破壊できるくらいなら千年前にもうやっているわ。できなかったからこそわざわざ隠しておったのじゃよ。そんな。やってみなくちゃわかるもんか。千年前とは違うかもしれないだろ。私も協力しよう。ウッドローさん、ありがとうございます。神の目の存在は国家間の関係に悪影響を及ぼす可能性がある。私は一国の責任者として神の目の破壊を遂行しよう。実は私もスタンさんと同じことを考えていたんです。フィリア、アイルツ司教様に怒られるかもしれませんが、これが正しい選択だと思います。精一杯助力させていただきますわ。止めても効かなさそうじゃの。これだけのレンズをお金にできないのは痛いけど、またどこかのバカに悪用されても困るしね。ルーティスタン、本気か？ああ、もう決めた。何が何でも壊す。分かった。そこまで言うならもう止める。リオンはどうする？お前は僕たちの任務が何だったか忘れたのか。国王陛下のご命令に逆らうことを僕が許すわけがないだろ。リオン、でも。やるならさっさとやるぞ。リオン。私もお手伝いします。よし、ぶっ壊すぞ。ダメだ、傷一つつかない。どれだけ硬いって言うんだ。やはりダメじゃったか。もう諦めろ。これ以上やっても無駄だ。くそ。だったら仕方ないわね。これセインガルドへ運びましょう。ルーディ、私たちは精一杯やったわ。あとは偉い人が何とかしてくれる。そうよね、ウトロー。ああ、それは約束する。だからもういいじゃない。本来の目的は果たしたんだし。そうだな、うん、そうだな。胸を張ってセインガルドへ戻ろう。飛行竜に乗るのも久しぶりだな。あんた、前に乗った時は処刑されそうになったくせに、よくそんな楽しそうにしてられるわね。そうなんですか、スタンさん。そうなのよ。こいつ飛行竜で密航しててね、居眠りしてるところを見つかってスパイに間違われたの。呆れるでしょ。波乱万丈な生き様ですね。
お前の無鉄砲さは筋金入りだな。いいだろ別に、結果的には全部うまくいったんだからさ。あれリオンは先ほど青い顔をして中に入っていったようだが。体調でも悪いんでしょうか。大変じゃないか、俺様子を見てくるよ。私も行くわ。坊ちゃん気をしっかり持って。分かってる。リオン具合が悪いのか。別に、少し横になりたかっただけだ。あんた、さては飛行竜に酔ったんじゃない。ああうるさい、僕のことは放っておけ。手のひらのツボを刺激すると少し楽になるわよ。ほら。お前何を。どう多少はマシになったかもな。でしょ。スタンさん、リオンさんの様子は。今ルーティーが面倒見てる。ルーティーさんが。珍しいですね。でも二人ともすごく自然だったよ。任せておいて平気だと思う。お二人が仲良くなったのだとしたら、きっとスタンさんのおかげですね。何が。スタンさんと接しているうちにみんな少しずつ変わったんですよ。そうかな。ええ、リオンさんもルーティーさんも。それに私も。特に何かをした覚えはないけどな。それでいいんですよ、その自然さがスタンさんの魅力です。そんな風に言われると照れるな。でもありがとう。スタンさん、私は。セインガルダのお城が近づいてきましたよ。お、いよいよか。フィリア、見に行こう。そうですね。